皆さんこんにちは、 P0 です。それでは前回の続きですが、制作の都合上、変更点が多くですね、前回の途中部分が前の方に食い込んでいます。それでは本日も行ってみよう。まずは背中に乗せるバックパック周辺をいじります。スタビライザーは 3D で出力しました。で、そこに引っ掛ける武器カゴ、まあ、カッコつけて言いますとウェポンラック、これを一塊でデザインをし直ししました。今まではスタビライザーの横っ腹に穴を開けてね、 2mm アルミの軸で固定していたんですけれども、まあ、角度とか面倒なのでいっそのことを左右を一緒に出力してしまえと。 3D モデルなのでパソコンの上でですね、簡単にできました。まあ印刷がうまくいったっていうのもありましてね、こちらに変更いたします。こんな感じで武器を乗っけてスタビに引っ掛けてやると。初期にデザインしたプロペラントタンクはこちら。細くて長いのもあってなのか、ちょっと反っちゃったんですね。なのでこれは却下。こちらに変更。内部を空洞化させて反りを防止。この穴はですね、レジンが抜けるように2箇所以上ね、設けてあります。後で埋めればいいんですよ。これも 2mm 線でね、接続いたしました。こうやって見るとバックパックも作らないといけない。そしてここの隙間がとても気になります。反対側もね、こんな感じにね、隙間の空間がね、空いちゃうんですよね。そこでこのような箱状のダクトをデザインいたします。適当なデザインですが、あまり見えるところでもありませんし、影の中に向こうが透けないようにするという目的ですので、深くは考えないようにします。エポキシパテで粘土との隙間を埋めて接着。これで OK。 次に背中のバックパックですね、こちらも新たにデザインして出力いたしました。ワセリンを塗ってアルミ線を設置。エポキシパテを練って中に充填。足りなかったので追加。ここでムチュッと押し込みます。まあ、定規ね、金尺でまっすぐにして、はみ出たところは取り除く。硬化したら取り外し、そして面をペーパーで整えましょう。はい、しっかり元に戻しますね。で、バックパックに出力したものをつないでいきました。こちらは久しぶりのプラ板加工。スリットのカバーになる立ち上げ部分にくっつける枠です。1ミリ厚プラ板でね、四角く囲ったものですね。これもなかなか雰囲気が出ます。スラスター内部に出力したモールドをエポキシ接着剤で貼り付け、こちらもエアコンの室外機っぽく枠をかけておきます。
何の補機なのかは分かりません。ケツアーマーでこれまでですね粘土で作ってきてたスラスターなんですけれども、全部取り替えることにいたしました。位置合わせ、左右比べてみたらですね、手でこねて作ったものもやっぱ味がありますよね。やっぱこっちもいいですよね。まあ今回は 3D モデリングと融合した作品第1号ということで、できるところはね積極的に混ぜていこうかなと、まあそういう方針ですね。エポキシパテを隙間に挟み込んで、取り付けておきます。分離剤を塗っておくことを忘れずに。余分なパテは取り除いて整えてやる。さて今回はここまでです。シリキレトンボみたいでごめんなさいね。最後までご視聴ありがとうございました。良いと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくね。それでは See you next time。